きです。発車します。おつかまりください。次は向かい流新町。発車します。これよりバスは左に曲がります。次は振り込み南丁目です。いつも広島電鉄のバスをご利用いただきありがとうございます。お降りの際のイコカや交通系 IC カードの形は読み取り部分でしっかりとお願いいたします。
発車します。次は向かい灘本町です。お客様にお知らせいたします。イコカ、スイカなど交通系 IC カードでご乗車のお客様はお降りの際に乗務員でお申し出の上整理券を運賃箱へお入れください。なおバス車内でチャージはできませんのでご注意ください。モビリーレースでご乗車のお客様は車内でのチャージが可能です。チャージの際はバスが完全に止まってから乗務員にお申し付けください。次は日本2丁目です。この先直進し日本2丁目となります。発車します。次は東雲です。モビリーレースについてお知らせいたします。モビリーレースはスマートフォンアプリやウェブサイトからのチャージ、設定残高で自動的にチャージする
車します。次は南プラット前、環境会館前です。お客様にお知らせいたします。イコカ、スイカなど交通系 IC カードでご乗車のお客様はお降りの際に乗務員や講師で整理券の内箱へお入れください。なお、バス車内でチャージはできませんのでご注意ください。モビリーレースでご乗車のお客様は車内でのチャージが可能です。チャージの際はバスが完全に止まってから乗務員にお申し付けください。発車します。おつかまりください。次は調布辺りです。モビリーレースの前にお知らせいたします。モビリーレースはスマートフォンアプリやウェブサイトからのチャージ、設定残額で自動的にチャージするオートチャージ機能で便利にお使いいただけます。また、引き続き窓口での現金チャージも取り扱っております。詳しくは専用ホームページをご覧ください。お降りの際はバスが止まってから席をお立ちください。お降りの際、空き缶、ゴミなどはお持ちください。次は国際市町2丁目です。いつも広島電鉄のバスをご利用いただきありがとうございます。お降りの際のイコカや交通系 IC カードのタッチは読み取り部分でしっかりとお願いいたします。止まります。バス停について扉が開いてから席をお立ちください。お降りの際は自転車などに気をつけてお降りください。
次は市役所前です。関門、江場、牛田方面にお越しのお客様はここでお乗り換えです。お客様にお知らせいたします。イコカ、スイカなど交通系 IC カードでご乗車のお客様はお降りの際に乗務員へお申し出の上、整理券を運賃箱へお入れください。なお、バス車内でチャージはできませんのでご注意ください。モビリーデイズでご乗車のお客様は車内でのチャージが可能です。チャージの際はバスが完全に止まってから乗務員にお申し付けください。止まります。バス停について扉が開いてから席をお立ちください。お降りの際は自転車などに気をつけてお降りください。次は終点前です。The next stop is 終電前 close to East Memorial Park. Thank you. 止まります。バス停について扉が開いてから席をお立ちください。お降りの際は自転車などに気をつけてお降りください。
次は本通りです。次、止まります。バス停について扉が開いてから席をお立ちください。お降りの際は自転車などに気をつけてお降りください。次は終点神谷町東電停前です。カメラ、ライトカメラ、料金事業の住大学クリニックへはこちらでお降りください。広島駅府中方面にお越しのお客様はここでお乗り換えです。お降りの際は車内にお忘れ物のございませんようご注意ください。ご乗車ありがとうございました。次、止まります。バス停について扉が開いてから席をお立ちください。お降りの際は自転車などに気をつけてお降りください。